それではですね、藤沢元調教師よりですね、一言、ご挨拶いただきましてですね、トークショーの方を開催したいと思います。よろしくお願いいたします。こんにちは。こんにちは。今日は有馬記念の日なんで皆さん、もう買ってきた人もいるんですけど、今回は社長がぜひということで、そういうわけで私も社長も有馬記念は自粛して今回はそういうわけで本当に心から馬の好きな人たちが今日見えてるということで、つまらない話しかできませんが、気になることがあったら遠慮しないでどんどん質問してください。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。鍋さん、渡辺さんことですね、鍋さんと言いましてですね、 G1 級メイナーで、撮っております。一言よろしくお願いします。はい、渡辺と申します。今は海老名正義選手に9級メイナーしてますけど、その前は水沢先生のところで級メイナーをしてました。はい、だから元社長です。はい、ちょっと緊張してますけど、はい、そうですね、で僕は厩務員の傍ら一般社団法人で馬馬事進行をしている会社を自分でもやってますので、はい、またそちらもよろしくお願いします。当時は忙しかったんでゴルフと釣りをしたいなといつも思うと、腰おかしくなるほどゴルフをして手がうるけるほど釣りをしたいと思ったけど、思ったほど行きたくなくなって回数が忙しい時に続けて行ったのが良かったんで、ただゴルフも下手なんですけど、この間ホールインワンしました。はい、すばらしい。長い間釣れない大きな桜マスが釣れて、それで次は宝くじでも買おうかなと思ってんだけど一応そこはやめて、今静かに楽しく過ごしさせてもらって、これ以上稼いでももうお金が余ってしょうがないと思いますので宝くじは超えてください。現在は何か特別取り組まれていることは、ゴルフとか釣りとか以外のことは何か？そうですね、あまり競馬見ないようにしてます。調教師の騎手でも嫌いになったら困るんであまり見ないようにしてます。はい、全然見たりしてないんですか、競馬は？はい、あ、そうなんですね。全然なんていうんですか、気になったりもしないんですか？はい、最初は海老名厩舎に行き着いたんですけど、ちょっと胃が痛くなって競馬を見てそれでそれから見なくなりました。はい、そうなんですね。ただですね、僕はちょっとこの仕事的にもですね、ちょっと競馬の話をお伺いしたいことがたくさんありますんで、過去の栄光の中からちょっとお話を聞いていこうかなと思ってます。まあ、個人的な話でなんですけど、先生の管理馬ではたくさん成績を上げて優秀な馬がたくさんいたんですけど、その中で、好きな血統とかっていうのは先生の中ではあるんでしょうか？そうですね、こんな年ですけど、始めた頃は外国3番が日本のクラシックには出れないと、重賞も少ない、出れるレースがね、3歳のうちにラジオタンパ杯ってあるんですけど、今日見えてる坂本元騎手が乗って勝たせてもらったんですけど、それがメインレースで、その後ニュージーランドトロフィーぐらいで、もう全然外国サンバが出れないで、北海道の日高に馬を買いに行くと、当時は東証ボーイって素晴らしいお父さんがいて、その子供がみんなどんな牧場の馬でも走るんで、お助けボーイとか言って、それで子馬を買いに行ったんですけど、まだ青互いが流行ってる時代で、ほとんど妊娠してるお母さんの東証ボーイが入ってる、押したらいくら、召したらいくらって高い値段言われて、私が行った時には、あ、藤沢君ですか、藤沢君は5番目、
ことは4人の人がいらないっていう限り回ってこないわけです。そういうわけで最初はそういういいものがいなかったですし、たまたま大気ファームの社長さんが前やったり外国からそれじゃあ買ってきて好きなままやったらいいということで応援してもらって、ですから最初の頃何とかクラシックを狙ってかわいそうなことをして、それからクラシックは10年くらい使わないで外国産まで、いろいろ勉強させてもらった経験があります。内国産よりはやっぱ外国産の血統の方がお好きですか、それともやっぱり内国産、はい、クラシックは出れないんですが逆に慌てなくてもいいんでゆっくり調教もできたし、まあ、当時は外国サンバは早熟だって言われたんですけど、私の方に言った大キムデザートとか進行キングというのは7歳になった中小の方の G1 型の人ですから、みんな当時の調教師さんだけは牧場の人たちが2歳の力のいいものをどんどん使って壊しちゃうと早熟っていう都合のいいこと、今はそういうことを言う人は随分少なくなったなと思います。その中で例えば先生の中ではオス馬メス馬どちらがやりやすいとか好きなタイプとかあるんでしょうか。はい、隣にいる渡辺君にも私定年の時に皆さんに挨拶したんですけど、もし次 JRA で免許をやるからやんなさいって言った時には女性厩務員が9割馬は全部牝馬をやりたいって言ったんですね。なぜかっていうと男はすぐ諦める、はい、タイム馬になる馬のほとんどはオス馬なんです。砂かぶるぶつかったから嫌だとかそういう感じで非常に諦めが早い、はい、ところが女の子は2歳のうちはほとんど環境が変わって調教師毎日すると餌食べないんです。女の子は本当に少ししか餌食べないんですけど、競馬は関係なく一生懸命走るんだけど、先ほどの話のようにどんどん使っちゃうからダメなんだけどね。女の子は会話が食べなくてもよく走るし状況もそんなにいらないし、男はとにかく泣きでダメなんですね、はい、そうするとそういう話をした時になんか人間ってそうじゃないかっていう人がいて、どうしてって言ったら、いやお母さんは熱があってもお腹痛くてもお父さんは会社に送って子供のお弁当を作ってそれから休むってわけ、ところがお父さんは腹痛頭痛会社に電話してくれって言ってベッドから出ないと、まあこれは馬と同じだなってそういうわけで熱の方が辛抱強いし我慢が効くんで、どちらかというと雌馬のが好きです。はい、参考になります。僕もできるだけ牝馬の方がやりやすく、神経質なんですけど もうその分こう人の器量が試される相手なので、そこはすごく自分自身も思っているんですけど、先生のところにいたダイヤモンドピコの、はい、僕がものすごく好きで、それでダイヤモンドピコの血統が入っている馬を繁殖として招き入れてその子供を走らせてるぐらい好きだったんですけども、ダイヤモンドビコっていうのはどういう馬でしたか。はい、当時は今のセレクトセールって始まった頃で素晴らしい牝馬が出るとセールだけど、おそらく高くなるから買えないだろうっていう話だったんですけど、当時馬を始めた今の前輪という車カーナビの地図なんかの会社の社長さんが馬の師をやりたいということで、それで馬が買いの人が気に入ってて買ってくれたんですけど、オーナーはそれ見てないんで、もう高い馬を買う人がいるなと思って自分を払わせて払わさせられたという話があるので、それぐらい素晴らしい血統のステラマドリッドでしたね。はい、それでデビューしたんですけど、少し弱いところがあって
の3歳の一応オープンまで行って今でいう秋華賞のトライアルローズステークスを勝たせてもらったんです。サンマシンに勝たせてもらったんですけど、当時乗ってたのは松永力夫騎手で、それで競馬前にちょっと背中と腰弱い馬だから勝っても当然トライアル勝つと秋華賞って言うけど、秋華賞行くとちょっと辛いから勝ったけどちょっと腰弱いですよとか疲れありますよとか言ってくださいねって言ったら、彼は正直でね、勝ったヘルマルさんも喜んでるんだけど、まあ、優しく少し感覚を上げた方がいいかもしれないですねって言ってくれたおかげで、秋華賞は使わないで休養に入って、次の年は優秀牝馬の JRA 賞をもらった記憶があるので、そうですね、大事にしてよかったなと思ってました。はい、クルーマンになってから活躍にしたんですよね。そうですね、はい、セレクトセールでも牝馬では確かおそらくその当時の最高価格だったような気がします。そうですね、はい、素晴らしい馬だった。それが本当にうちの繁殖の礎に今なっていて。あ、そうですか。はい、まあ、ちょっと、その後にお客様からいただいた質問の中でまた馬のことを、はい、競馬のことをお聞きするようとは思ってるんですけども、ちょっと少し、立場が変わったところから聞いていただきたいんですが、現在藤沢先生は調教師をお辞めになって外から競馬界を見てる立場にいらっしゃるんですけども、現在の競馬界の課題っていうのは何か先生 の中で感じているものっていうのはございますでしょうか。はい、一応競馬界にはアドバイザーっていう仕事をやらせてもらってるんですけど、やはり今おかげさんでコロナの中でも競馬は中止することなくやらせてもらって、おかげさんで随分いろんな人が農家にもあるんですけど、競馬を応援してもらって随分売り上げとかそっちの方がいいんですけど、私の頃は牧場から厩舎行く人がたくさんいて、もう入りきれないほどいてみんな待ってたんですけど、今は全然従業員が厩舎の牧場が足りないような状態で、おそらく魅力がないから、職場に、ね、魅力がないからだということで、競馬会というのを検討して、お給料の環境のこと、子どもたちが育った環境はね、ころが違うんで、そういうことも含めて宿泊施設からトイレからバスルームから以前の共同っていうのはもう流行らないんだろうということで、少しずつその辺も考えながら、まず人の方はそういうことでこれから大変だなと思っています。それとお米さんで競馬が盛り上がってるんですけど、馬がたくさん登録されて競馬で走らせてもらってるんですけど、登録頭数もどんどん増えて、一頭の馬が1年間に走る回数が少なくなってしまいました。それは当然馬の数が増えて競争の数は1レースも増えてないんで、そういう電車が馬主さんせっかく馬を持ったら競馬出れないとかということで、余計高齢まで厩舎にいるようになってしまって、引退してからまた地方行ったり、またいろんなとこへ行くんですけど、引き取り場所もなくなったり、やはり馬がたくさんいすぎて人が少なすぎてっていう現象なんで、その辺を将来考えていかなきゃいかんことかなと思いながらやらせてもらってます。馬マパークもそういう競走馬の引退した後のセカンドキャリアということを中心に考えてはやってはいるんですけども、その中でこう馬を身近に感じていただいて、少しの中でも皆さんにこう馬産業に関わってくれる人がいればいいなと思いながら、こう思い
景観見ながらやってはいるんですけども。ありがとうございます。はい、ナビさんはあのハッピーホースクリエイターの仕事として、まあ、競馬以外のところでも馬と関わっている方とあの話をしたりとか行動していると思うんですけども、そういう方たちはやっぱ競馬産業のこととかはどういう感じで見たりというか、このセカンドキャリアというか引退競走馬の扱いについてはどういうふうなお話を伺ったりしてますか。競馬とそれ以外の業界、馬の中で競馬とそれ以外のジャンルがすごい、ね、まず隔たりがあって、その競馬以外のジャンルの人たちは まず全く競馬に興味がなくて、全然競馬の世界を知らないんですよ。で、だから、まあ、そもそも競馬は勝手にやっててって感じで、で、引退競走馬だけ回ってきて、でそれを自分たちでどうにかしてるっていうだけの今ただのその作りがあります。で、なんですかね、もうちょっとその垣根をもうちょっとなくせば、もっとその循環がうまくいって、うん、引退競走馬をもっと多く作れるんじゃないかなと僕は思った。実際その両方の環境を、はい、体感して、思ってるところですね。はい。調教師になろうと思ったきっかけは何ですかという質問が来るんですけども、この辺はどういかがでしょうか。はい、子供の頃は勉強はあまり好きではなかったです。はい。そういうわけで勉強してなかったんですけど、まあ、はなんとなく実家で小さな牧場だったんで、馬の世話っていうのも馬は可愛いし、子供でも取り扱うことができるし、もちろん女性でも取り扱うことはできるんですよね。だからそういうわけで、こう馬をやりたいなっていうか勉強したくできなかったんで、それしかなかったわけで、それで牧場で働いてたんですけど、まず最初に行った牧場の近所だったんですけど、イギリス競馬の発祥の地なんですけど、競馬も牧場もすごいから基本はあそこにあるだろうから勉強に行ったらいいということで勧められて行ったんですけど、厩舎に1年牧場に1年という予定で行きました。もちろん馬も英語も全然ダメなんですけど、それで厩舎で馬乗りを習いながら作業させてもらったんですけど、馬の状況っていうのは面白いなっていう感じで見させてもらってたんですけど、そうすると4年近く父親からいい加減にして帰ってこいって言われて、はい、それで帰ってきたんですけど、当時はまだ見本がなくて、中山競馬場に昭和52年なんですけど、77年ですかね、中山競馬場に入ってすぐ2月で昭和53年に見本トレーニングセンター、東京競馬場と中山競馬場の厩舎が全部移転してきたんです。でそこで調教講師を始めたんですけども、それで若い若くもないけど国枝調教師で、ね、彼は学校から当時は人手がなくて直接入ってきて、で彼らが女子で私も女子で、私が4つ年上だったんですけど、それで外国の競馬の話をしたりして、で若い人ばかりだと結構盛り上がって、日本で誰か調教師になんなきゃいかんなっていうことだったんで、調教師っていうのは大体調教師さん の息子さんか騎手上がりなんで、我々みたいに外部から来た人は調教師になるっていうのは大変だったんです。先輩に鳴宮調教師、栗田調教師という部外者がいた。でまあ、私が年上だったので、私が最初に試験受けさせてもらったんですけど、5回もかかっちゃって、なかなか大変で、国枝調教師は獣医さんだったんで、私より4つ下だったんだけど、試験慣れしてるんで、水さん、これつまんねえ試験だから、丸暗記しかねえなって。
丸暗記ですから内容はいいんだよっていう話だ。あのそういうわけで、まあ、ギャリーで教わりながらやっと調教師になったんですけど、先ほどのなぜ調教師になったかって言ったら、まあ、そういう感じでなったんですけど、なったらなったで今度はあの外国の話してもダメなんで、やっぱり成績が良くなきゃみんな真似しないの、やっぱり成績良くしなきゃいかんということで、あの先ほど言ったように馬は5番目の調教師でなかなかいい馬来なかったんですけど、あの随分前に助けられて、それであの最初の重賞は坂本騎手が牝馬で進行ラブに外国から来た、すごい小さな馬、はい、ほとんど調教しなくても一生懸命走るので助けられました。そういうわけで調教師になったのはそういうあの勉強をしたくなかったから先生もでも教員勉強を持ってらっしゃるんですか。あの、はい、あの恥ずかしいんですけど、一応また父親に怒られて、学校はいつもあの追試だったんですけど、じゃあ教職ぐらい一応取ろうかなと思って、また教職って面倒でね、みんなより多く授業校に行かなきゃダメなんですよね。教育実習行ったんです。その厚別中学校、沖縄、まあ当時は高校たくさん最後なので、そこ行ったんですけど、教育実習で一応先生とこうやるじゃないですか、僕が書いてました。先生その書き順違うって言われたんですよこの書きにね、まあ、そういうのは大体 2,3 人いるんですよ、大体あの一クラスとか。その時に心の中で絶対先生になんねえと思ってそれで一応は頑張って教育実習終わってから、馬は文句言わないし書き順違うなんて絶対言わないからそういうわけで、あの馬の方でちょっとフェードアウトしてしまいました。じゃあ今度は馬に直接のことを質問があるんですけども、藤沢先生は馬のどこを意識して見ていますかという、結構抽象的なんですけど、まあ、バランスや足元などそういったところはどうでしょうかという質問なんですけども、はい、あのこれはオーナーがいい馬欲しくて聞いたのかなと思ってるんですけどとても難しい問題で、どういう馬が走るか、これはいろんなところに行ったらいろんな質問があるんです。たくさん語らせてもらってるから、私がみんな選んだ馬かなと思ったらほとんどそうじゃなくて、上手に壊さないで調教したら馬だったっていうので、あの馬にはあのいろんなタイプがいますから、あの調教師になりたての頃はセリ1があって、あの1歳の馬がたくさん出るわけです。それでいろんな人が血統がいい馬だとか馬体がいい馬だ選ぶんですけど、やはり誰が見てもあの黒くて大きな光った馬がいい馬に見えます。そうするとあの言うことは1歳なのに1歳離れした高馬体の馬だって、そうですよね。それで私も何年もそういうのを記憶してあったんですけど、ほとんど走った馬がいないと考えてみると、そこで走る馬が分かればあのきっとお金持ちになりますよね。そういうわけで、あのいい質問なんですけど、あのいいだろうって後からいやなまこうだから買ったんだよって言うけど、買ったってあのいい馬の時にはそうやって言うけど、その馬主さんはその後おそらく当たることはないと思うし、それほどあの馬を選ぶというのは難しいことだと思うんで、あの目立った馬で走ることが少ないというのがヒントだと思います。本当に参考になります。もう自分もなんか動画機を動きながらやるんですけど全く走ってこないのでそこはもう今しめてやっております。そうですね、あのもうやめたから言えるんですけど、あの馬が走ると調教師さんも馬の肩の角度、施設がこうで、模様がこうでっていう話をする調教師さんたくさんいます。だけどその馬は結局は
ノーザンファームでそこに当てがあって入れただけの話なんです。別にその馬を選んできたわけじゃないし、その調教師さんがまた G1 勝つことは少ないんで、おそらく調教が上手で馬を壊さないで競馬行ってたくさん勝つというのがいい調教師なんで、それはその人はいい調教師というのはいい馬を見れるということじゃなくて管理が上手だなので、勘違いしてる調教師さんが随分いるなと思ってそれでインタビューをさせてもらったんです。先生が現役時代、競馬の時にですね、レース後のコメントで信頼できるジョッキーは誰ですかっていう質問が来てるんですけども、なんかいろいろなこうコメントを上げてるジョッキーの方がたくさんいる中で、どんな方が信頼できる方なんですか？ワインは飲めないんですけど、意外とフランス人にうまく競馬させてもらいました。はい、そうですね。そうですね。ペリエが来た頃、オリベイ・ペリエはすごく上手な騎手だったんですね。その時にまだ若くて今のルメールが来たんですけど、ちょっとフランス人でもダメだなと思って最初いたんだけど、最後にはダービー勝たせてもらったんですけど、それくらい差がありましたね。はい。競馬な。にその馬のことに対するコメントとかはすごく先生が求めているものをコメントって書いてきてたんでしょうか？いや、こう競馬っていうの結構ハードなスポーツだから結構血圧上がってるんで結構興奮してるからね、あまり競馬終わった後の話はね、私が見て判断するんで彼らの話はあまり参考にしてないですよね。私は多分初心者の方に入るんですけれども、はい、初心者から見るとそのいいジョッキーっていうその定義ってまあ、勝つに越したことはないと思うんですけど、中にはこう乗るのがうまくてなかなか勝てないとかそういった機種も中にはいるという話も聞くんですけれども、その差っていうのって何なんですか？その藤沢先生から見ていいジョッキー、はい、先ほどの馬と同じでいい馬だなとか、この騎手いい騎手だなと思うこと私もありますよ。ところが1年間やってるとやっぱり勝つのがいい馬でそのいい馬は良くないんですよね。騎手もいいなと思ってもたまたまその時勝っただけで、1年間やってると逆勝すると15勝する差があるように、やはり我々が見てうまいと思うっていうのは大きな勘違いが多いです。はい。わかりました。よくわかりました。はい、すみません。あと競馬の時にですね、管理馬が、まあ、先生はたくさん勝ってたんですけど、まあ、負けるレースもたくさんあったと思うんですけども、今までの中で一番悔しかったレースは何ですかという質問が来てるんですが、何かこう、特別なそういうのはございますか？まあ悔しいのはいつも負けた時は悔しいんですけど、まあ、次もあるから、まあ、いいかなと思って我慢できるようになったんですけど、競馬ではやはり天皇賞連覇がかかったアブロカムフェローというのがいたんですけど、これエアグルーヴがタケ君が乗ってて上手に乗ったんですけど、私は最後までゴールまで差し返してくれると思ってどんどん差し返しに行ってるんですけど、最後までこれぐらい負けちゃったんですけど、競馬がなんかすごく一生懸命馬が走ってただけに今でも残念だなと悔しいなと思うレースでしたね。はい、そういうのを本当になんか期待した方がたくさんいると思うので、本当に僕もびっくりします。まあ、でも先生の管理馬の中で思う先生の中の一番強い馬っていうのはいるんでしょうか？そうですね、待機シャトルっていう馬は本当に強かったですよね。はい、まあ、そうすると引退する頃のシンボリックリスエスとかついこの間までいたグランアレグリアなんていうのは最後のレースあたりは本当に強いですよね。はい、その中でもやはり待機シャトルとかは
強いというか先生の中で印象に残る強さですか。そうですね、本当にあの戦力ぐらいでは強かったと思いますよ、はい、なんか僕はあの当時あの藤沢先生の息をかかる牧場で働きたいと思ってファンタストグラムで働いてたんですけども、ごめんなさい、これはこう話が回ってきた作り話だったかもしれないんですけど、きっと有馬記念を走ってたのを勝っていたっていうふうに先生が言っていたっていうのを聞いたことあるんですけど、そうなんですね。そうですね、先ほどの話じゃないですけど、あのいろんな規制があって大気シャトルの頃は今の 2000m の天皇賞も外国産馬は出れなかったんです。ですからあの安田記念があの外国産馬には最高のレースだったんで、産経、ねはい、大阪杯って今の大阪杯 G1 ですけど、あの大気ブルザードが勝たせてもらったんですけど、あの頃は G3 レースなんで、なかなかあのそういうあの日本の生産者保護でそういう厳しい時代だったんで、まあきっと出れなかったから大地シャトル勝ったってありますね。そんな話になったと思います。はい、今あの大気ブリザードのお話が出たんですけども、大気ブリザードのことで質問が来まして、大気ブリザードの大ファンの方が、ブリーダーズカップに挑戦したのはすごく感動しましたっていうことを聞きまして、その出走意思の決め手は何だったんですかっていう質問なんですが、その点はいかがでしょうか。はい、あの大気ブリザードというのはそんなに日本では強い馬じゃなかったんですけど、まあ、G1 は安田記念あの3年続けてあの出走させてもらったんですけど、最初は3着で、次は2着で、3回目1着でね、あの今だったらあの推薦してれば馬券みんな儲かったんだけど、あのそんな感じの馬だったんですけど、ただ血統的にあの兄弟もアメリカであの走ってたんですし、あのシアトルスルーって今のタピットとか APN での血統なんですけど、そういうわけで外国から来てすぐだったんで、あの私も外国の競馬見たかったし、どれくらい差があるのかなということで行ったんですけど、まあひどい目に遭って帰ってきました、ね、でも当時はやっぱ海外で遠征するっていうことなんかは今みたいな当たり前な感じじゃなかったので、まあ、我々が外から見てる人間としてすごくセンセーショナルなことで本当に感動した記憶があります。その礎を作っていただいたことは本当に感謝しています。今度は質問が、グランアレグリアはどんな子でしたか、普段の彼女の状況や競馬の時のエピソードを知りたいですということなんですが、まず先生の方からお話、グランアレグリアっていうのはどんな子でしたか。はい、あの2歳の春にあの牧場で1回も見てなかった。そう、見たことになってるけど、あんまり興味ないので、ただ2歳の春に来たんで、母競馬、東京競馬の新馬の一月前に来たんですけど、とにかく一生懸命走るので、あの、うま夢中になっちゃう。時計は出るんだけど、そういうわけで、あの、まあ、今、ノーザンファームなんていうのは、牧場で調教してるから、厩舎の方がろくなことしないんだから、すぐ競馬使っていいよとか言っちゃうんだけど、グランアレグリアは、これはまだ使えないと、今使ってもダメになっちゃうから、一月ぐらい使わないで、調教だけだったんで、まあ、追い切りも時計は遅かったんですけど、あの、やってたんですけど、あの、買えば本当に食べない。それで、あの、一回、あの、島はもう楽勝だったんですけど、それで、その後は、あの、牧場へ帰って、それから、あの、が担当して、とにかく、あの、会話を食べないでも、一生懸命走ろうと思って、最後まで、その気持ちは変わらなかったですね。はい。その初めて見た時には、こんなに走る馬だっていう、そういうピンとくるものがありましたか？そう、あの、勝手に走っていっちゃうから、まずいなと思って、どんどんエキサイトしちゃうから、困ったなと思いました。はい。ダメさんはいかがですか？直接担当なされてて、どういう子でしたか？なんかこう、普段の競馬に見るときとまた違うような感じもあるんでしょうか？
そうですね、まああのまあ、基本はいい子なんですけど、やっぱりその何かあるとエキサイトしちゃって、うん、僕としてはそこをいかに落ち着かせて、うん、あの競馬に勝たないといけないって、エキサイトしてたら勝てないって、はい、だから、まあ、いかにその勝つ確率を上げるためにそこをいかにそのテンションを下げるかってことを考えて、まあでも、まあ、勝手に馬が成長してやっぱ頭のいい馬なんで、はい、まあ、馬が成長してくれて、はい、まあ、最終的には本当あのそのオンオフも自分でしっかりつけれるようになって、はい、もう本当引退の頃にはもう本当あの完成されて、はい、他の馬には負けないなっていう感じの状態にはなって、やっぱ自分で成長してくれて、僕別に僕のおかげではないですけど、はい、あの普段もは最初の若い頃は普段もテンションが高い馬だったんですか？そうですね、あのもう蔵乗っけた瞬間からもう汗だくになって、はい、真冬なのに扇風機かけて馬房では、はい、そうなんですね、もうそれぐらいもうテンション完全に上がっちゃって、はい、で買い場も食べないし、でどうしようって思って大花賞の前の週ぐらいに先生にどうしましょうってちょっとで、あの僕ちょっと牧場とか見に行ってきていいですかっていう話をいろいろ先生に相談して、でもそしたら先生が、いやもう勝手に馬良くなるからお前慌てんなっていうふうに僕は言われて、で僕はでもまあ担当なんでものすごい不安なんですよ。餌食わないし、あ、なんかどっか頭飛んでるし。それで、あの、大花賞、パドックはもう半信半疑ですよ。これで大丈夫なのかな、はい。でも、やっぱり先生の言う通り、もうその次の年でも完全に、はい、自ら完成したんで、はい、で、あの成績なんで、はい。はい、まあ、まあ、もう競馬を見てる感じだと、まあ、最初はもちろん走るまでしょ。車になってからの走りになんか凄みが出てきてるというか、すごくその成長を感じたのかなと思って、本当にこの馬っていうのは素晴らしい馬だったな。スプリンターズステークスなんてあんなにあの位置から、僕あの未勝利戦を見てんじゃないかなっていうぐらいな競馬だったんで、いや素晴らしいなと思って、ああいう馬、まあ牝馬ってこうイメージ的にやっぱ走る馬って結構気が強いというか、本当に我の強さを感じてるんですけど、そういう点はいかがですか？我が強い馬でした。あ、もう完全に我が強い、我が強い馬ですよね。でもやっぱり、本当女の、あの、走る馬っていうのはやっぱりそうみんななんか持ってます。そうですね。で、今引退したグランアレグリアなんですけども、グランアレグリアが繁殖に上がって、どんな種牡馬の相手、配合種牡馬の子供がやってみたいと、先生はもし元気だと思いますかという質問が来てるんですけども、なんかありますか？配合が、まあ、合ってるとか、この種牡馬の子供が。まあ、あの、お母さん素晴らしかったですからね、あの、1200メートルも、あの、1400メートルも走ったんですけど、すごい気が、あの、強い馬だったんで、なるべく穏やかにっていうことで、そこら辺は使いたくはなかったんですよね。というわけで、引退したイクイノックスなんで、いいですよね。ナビさんはいかがですか？そうですね。僕はやっぱり、ナビさん可能性ありますよね、やる可能性が。いや、まあ、まあ、そこはちょっとまあ、僕の場合、エビナ先生に頑張ってもらわないと。いや、でもやっぱり、レイデオローなんかいいんじゃないですか？やっぱり夢の、あれですかね。まあ、一応今日はですね、有馬記念当日ということでございまして、ちょっと有馬記念の話を最後にちょっとお話お伺いしようかなとは思ってます。で、先生はもう競馬をほとんど見られてないということなので、一応新聞は持ってきたんですけど今年の和出相場とかもあるんですが、でもまあ、あの有馬記念、先生はあのシンボレクリスエースで2年連続勝利と、その翌年に全盲ロブロイでものすごくレコードタイムで勝って3年連続で有馬記念を勝ったという偉業を成し得てるんですが、中山の 2500m っていうのはものすごくトリッキーなイメージがあるんですが、そのレースの中でどういう馬が勝ちに近いタイプの馬になるんでしょうか？はい、あの本当に中山の 2500m っていうのはなぜ難しいかというと、コース自体があの三角形のような
感じのあのコースで、2500メートルは出てすぐ右ターンしてあのコーナーがあるんです。ですから当然外枠の馬が受けて、それで先行しないで後方から行く馬は追いつけど追いつけど、あの内側の馬が先へ行っちゃうんで、なかなか追いつけない。やはり先行馬圧倒的に有利な競馬なんです。やっぱり枠は内に切るということですね。そう思います。ですから最初のスタートは2500メートルすごい速いです。ですから急な馬でなければならない。そうなんですね、はい、コーナーがずっとあるんで後ろから行ってなかなか追いつかないで外回らなきゃいけない。それでもこう根気よく走らなきゃいけない。私の勝たせてもらった時に絞り先生が2回目に勝たせてもらった時はすごい強かったんですけど、外国行ったら勝てるなと思って、もう一年やりたいなと思ったんですけど、もう死亡場になるということで、シンジゲートができちゃってるから、売れちゃってるから、それができないということで、あれだったんですけど、本当に困難になってから、よかったのだと思います。それで、今日はこれからまだこの時間的に間に合うから、これから儲けたいなと思って、解説しますけど、そういうわけで、本当に難しいレースで、予想ポイントダメなんですよね。言えないですけど、そういうわけで今の話の中にはあったように、すごい根気がいるレースだっていう。それでまあ最後だからね、やるしかないよね今日。そう思ってます。はい。やっぱシンボルクルスエースとかゼノロボイトはやっぱ器用なタイプだったんですか。いつもそれを考えているのは、有馬記念というのは私は天皇賞ジャパンカップ、それで有馬記念なんです。そうすると秋、10月からだよね、毎日王冠から使い出すんですけど、やはりその前もあるけど、やはりここ G1 3つ行くっていうのはすごく大変なんです。馬が調教もしなきゃいけないし、ですから今だから言いますけど、私は天皇賞は稽古代わりに行っても勝てるような馬でなきゃ有馬記念勝てないっていう感じで、ゼノロボイトも春の時は芝生で72、3秒ぐらいすごい遅い時で、追い切りが天皇賞っていうイメージなんです。実際はもっと乗り込んであるんだけど、そういう感じで天皇賞行ったんで、ジャパンカップがあって有馬記念ですから、本当に調教師としては何もしなくて有馬記念になっちゃって、すごくうまくいきました。はい、というわけで、そういうのも参考にして、イクイノックスみたいに勝てるのに、もう疲れたから変ちゃってる。ちょっと残念です。はい、外枠当たった馬なんていうのは、もうその時点で作戦を考えてる。そうですよね。はい、今年は有力馬が結構外枠に入りまして、そうですね。そうなんです。これでものすごく、オッズが荒れてるので、本当にびっくりするぐらいな、一番人気が 4. 何倍とかいうレースになっちゃってまして、皆さん、今のお話を参考の上、ゲームを買っていただければと思うんですが、最後に皆さんもずっと立ちながら聞いていただいておりますので、生で質問も。はい、1個や2個ちょっと行け、いでよろしいでしょうか。はい、ではこんな機会なかなかないと思うんですけれども、何かこう藤沢先生に聞いてみたいということがありましたらですね、挙手をお願いします。藤沢先生一緒にルメールさんとのやり取り面白かったんですけど、もし今年参加してたらどんなやり取りしてたと思いますか。ルメールさんとのやり取りを昨年のお願いします。はい、そうだね、今年は16番なんだってね、彼ね。やっぱりね、あれですよ、いい騎手なんだから、それくらいのハンデもらって、ちょっといいと思います。はい、それは言いますよ、考えて乗れと言います。
車のナンバープレートをグランアレグリアのラストランのナンバーにするぐらいのグランアレグリアの大ファンです。やはりこう、あの、調教師新しく、まあ、先生が増えてる方いると思うんですけど、期待の先生とかって、一押しの先生とかっていらっしゃいますか？はい、ありがとうございます。期待の調教師はいますかということです。はい、あの若い人はあのよく私のところに勉強に来るんです。開業前にであの話することはあの別に特別なことは全然ないんで見てあのみんながっかりして帰るんだけどあの先ほどの話にあったように朝早く起きてあの早く寝るっていうのが大事なんで、やっぱりそういうことをできるあの調教師がいい調教師と思うし、やはりあの銀座やすすきの好きになるとあんまり良くないんで、それはあのそういうところに行かない人がいい調教師になると思います。はい。ありがとうございます。どうですか？はい、ありがとうございます。すいません、あのそのゲームの影響でちょっと馬に興味を持ったあの飛んだにわか者であの恐縮なんですけど初めてウィンズに行った時は土曜日にあの待機シャトルの子供を応援してあの日曜日グランアレグリアを応援してました。大阪杯です。であのちょっとこれお聞きしたいんですけど、新興エルメスの思い出をちょっと一つ二つお聞かせ願えたらなと思います。孫からタワーオブロンドンとディーマジェスティが出ましたって、その命をつないだっていうところの話ちょっと聞かせてください。はい、ありがとうございます。あのもうだいぶ経つんですけど、あの外国サンバをあの日本に持ってきてる頃に、今あのでもあの一番世界で一番馬産業で有名なクールマスタッドというところがありまして、そこにあのガリレオのお父さん の, あのサドラーズウェールっていう種馬がいて、その娘があの兄弟にあのダービー馬とかいて、それで新興エルメスっていう名前をあの付けさせてもらって、当時では1億8000万っていう値段で馬主さんが繁殖をお母さんに買ってきてくれたんです。それで1歳のうちに買って、2歳でいよいよ東京デビューで、秋の東京でデビューしたんです。岡部騎手当時の新馬戦地の2回基礎開催に出れた。大体富士山級者は2回目に勝つんで、岡部騎手のパドックで岡部稽古は見ほでやれってよく言い始めだったんです。その頃で最初は兄ちゃんから中一で一瞬で競馬使おうと当時のウッドチップコースでフメギアにちょっとこうミステップした感じで上がってきたんですけど、レッドゲートったらあのつなぎってこう急接と爪の間のこれぐらいの感覚のそこに、ね、骨が3つには割れちゃったので、ね、はい、コースでですね、それで診療所のそうですけど、殺傷ですと言われました。処方法冗談じゃないんだと、一応バスを回して買ってきてもらったんだから、なんとかしてくれと。その3つに割れたんですけど、かろうじて半分は軸になるから、もしかしてこの2つうまくあのボルトで止めればということで、ボルトで何か処方法で、その、そういう例がない。骨折の状況をアメリカに行って、アメリカの検体と、まあ、こういうの、まあ、いや、こういうふうに止めたらいいんじゃないかっていうあのアドバイスをもらって、まあ、半日くらいかかる手術だったんですけど、まあ、難しいなと思われたんですけど、なんとか生き延びたというか、長い生活だったんですけど、救急車もあの、パゴン、入院パゴンで入ったんですけど、痛いんですよね。当然ボルトで乗ってるわけですから、締めるわけですけど、人が行くと呼んで泣くんですけど、その救命さん、家面のあんまりいい男じゃないですか、前に泣きますか、進行の
本当にたくさん生で聞かせていただきました。やはり私個人的には女性がいない職場には男の従業員は絶対来ないんですそういうわけでまあそんなに難しい動物じゃないですし、慣れるまでは社長のまで慣れた方がいいです。そういうわけでぜひ馬に興味がある女性も男性もこれから楽しい仕事ですし、今回は有馬記念を見るわけですけど、そのうちそういう馬に関わることもあると思うので、ぜひまあ可愛い動物なんで、ぜひ接してみてください。そういうわけで今日は本当にありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。皆さん、それではどうもありがとうございました。藤沢調教師、渡辺さん、退場されます。拍手でお送りください。どうもありがとうございました。